こちらを見ることによって変異種がどれぐらい拡大しているのか、そういったところを推測しやすくなると思いますので、そちらの数字をお伝えします。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。現在、コロナの変異種が突然のように現れて、世界が慌てている状態ですよね。それがどうなっていくのか、海外渡航に関しても大きな影響を及ぼす可能性もあるので、様々な噂や憶測が流れていますが、現状を把握するためになるべくわかりやすく客観的な情報を集めました。まず一つ目は、変異種はどのくらい今世界に広がってきているのか。二つ目は、変異種は日本にも入ってきているのか。三つ目は、日本の対応について。四つ目は、海外から日本への帰国はどうなるのか。これらについてお話しさせていただきます。この動画を見ることによってコロナのことや変異種のこと、現状を客観的に見ることができるようになると思いますので、ぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこと、海外の面白い話、おすすめスポット、また最新情報などいろいろお伝えしています。これからもお役に立つような情報をどんどんお届けしていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。それでは記事を一つずつ見ていこうと思います。まず一つ目、22日の読売新聞になります。ウイルスの変異種がイギリスのほか、オーストラリアやアイスランド、イタリア、オランダで1件ずつ確認され、デンマークでは約10件報告されたと明らかにしたとあります。22日の時点でオーストラリアやヨーロッパには変異種が広がっている、その状況が確認されたようです。そしてこちらは24日、時事通信の記事になります。シンガポールでも変異種確認。新型コロナ感染者はイギリスからの帰国者のシンガポール人女性17歳。留学先のイギリスから今月上旬に帰国し、入国後2週間の隔離期間中にコロナ陽性と診断され、その後の調査で変異種だったと判明した。保健省によると、ヨーロッパから戻った別の11人も変異種感染の疑いがあり、詳しく調べているということです。もうアジアでも変異種が確認され出しているというようなニュースです。時事通信のニュースになります。コロナ変異種世界に拡大か。イスラエル、香港でも確認。イスラエル保健省は声明で4例の変異種を確認したと発表。香港でもイギリスから帰国した留学生2人から見つかった。イギリス国内でも本島と海を隔ててこれまで変異種が見つかっていなかったアイルランドで新たに1例が確認された。この変異種によってイギリス政府の発表後、ヨーロッパを中心に50カ国以上がイギリスからの入国を一時停止した。イギリスインペリアルカレッジロンドンの教授は23日にほぼ確実にすでにヨーロッパの大部分に広がっているだろうと見方を示したとあります。また、イギリスの科学者チームによると、この変異種は従来種よりも 71% も感染力が強いほか、若者にも広がりやすい特徴があるとされているということです。ということなので、世界各地で変異種が見つかり出しているというような状況だと思います。ただ、後から表を見せたいと思いますが、イギリスの感染の広がりは相当すごいことになっています。こちら、ブルームバーグから12月24日の記事になります。イギリスのジョンソン政権は23日、新型コロナウイルスの変異種の感染急拡大に対応するため、ロックダウンの対象地域をイギリスの広範囲に拡大する規制強化を発表したということです。この規制強化に関してなんですが、最も厳しいティア4の規制対象となる地域がイギリス国内でたくさん増えるということです。このティア4というのはイギリスが定めているコロナの警戒レベルになるんですが、ティア1というのは中程度の警戒レベルで、集会は6人以内にするなど、そういったことが定められています。そしてティア2になると高い警戒レベルになり、屋内では他の世帯との集会は禁じられる。屋外での集会も6人以内というような、そういった制限になってきます。そしてティア3というのは非常に高い警戒レベルとなり、パブやレストランは配達やテイクアウト営業のみ厳しい制限対象となります。今回それの上の危険度レベルティア4が設定されたようで、このティア4になると自宅待機というようなことになります。そして感染が拡大している変異種よりさらに感染力の強い南アフリカ共和国由来の異種の感染例がイギリス国内で2件確認された。イギリスでは南アフリカから最近帰国した人に自主隔離に入るよう求めたということです。新たな変異種も出てきているというような状況のようです。こちら、時事通信から12月25日の記事になります。ドイツは24日、
イギリスで猛威を振るっている新型コロナウイルスの変異種がドイツ国内で初めて確認されたと発表した。イギリスのロンドンから航空機でドイツに入国した女性が変異種に感染していることが検査で明らかになった。ということなので、次々と各国で変異種が確認されており、この状況はさらに続いていき、変異種に感染している人が発見されて、ますます増えていくことが予想されます。それでは、日本はどういった状況なのでしょうか。12月23日の記事になります。こちら、もう結構報道されたので、有名な話になっていると思いますが、菅首相が12月21日、TBS のインタビューに収録出演し、イギリスから日本への入国者数は1日1人2人だから大丈夫と発言した。しかし、加藤官房長官は23日午前の記者会見で、イギリスからの入国者数は12月は1日平均150人と明らかにしたとあります。日本政府は12月の24日以降、日本人以外のイギリスからの入国を停止している状態です。そしてこちら、12月24日の記事、新型コロナ感染者にイギリスから帰国の男性、変異種が確認急ぐという記事があります。東京都は24日、新たに判明した新型コロナウイルス感染者の中に、イギリスから帰国した30代男性が含まれていたと発表した。感染力が強いとされる変異種かどうか、国と協力して調査を急ぐ。日本はそのような状況です。日本人たちの海外からの帰国に関しては、現在どうなっているのか、そちらを調べました。こちら厚生労働省のホームページになります。すべての国または地域を出発し、日本に到着する航空機及び日本の港に入港する船舶に乗って来られた方については、隔離・停留が必要となる場合があるほか、検疫所長が指定する場所、自宅などにおいて14日間の待機をお願いすることとなります。また、ご自宅へは公共交通機関を使わず、ご家族やお勤めの会社などによる送迎でお帰りをお願いすることとなります。海外から帰ってくる日本人に関しては、このような水際対策が引かれているようです。まずは14日間の待機をしなければならない。その14日間待機をする場所は自宅などでもいいし、もしくは検疫所長が指定する場所、そちらで14日間待機をすること。また、その待機をする場所に向かう場合は、公共交通機関は使わずに、自家用車とか、そういったもので、ご家族や会社の方に送迎をしてもらって空港から帰ること、ということのようです。また、日本に入国した日の過去14日以内に、入管法に基づく入国拒否対象地域に滞在歴のある方については、全員に PCR 検査が実施されます。ということなので、14日以内に入国拒否対象地域に滞在歴がある人は、空港で PCR 検査が実施されているようです。それではこの入国拒否対象地域というところなんですが、どちらになるのでしょうか。こちらは外務省のホームページに載ってましたので、ご覧ください。上陸拒否の地域として定められている国、たくさんありますので、こちら一つ一つ読み上げると時間がかかってしまいますので、このページのリンクは概要欄に貼り付けておきます。ヨーロッパでもイギリスとかオーストリアやオランダやギリシャ、様々な国が対象となっています。最近ノービザ渡航を解禁して話題になっているタイなんですが、タイは対象地域には入ってないようです。基本的にこれらの国から外国人たちは現在日本には入れない状況になっています。ただ日本国籍を持っている人は入国することができます。その場合は14日間の待機をすること、公共交通機関を使って移動しないこと、また到着時に PCR 検査が課せられることとなっています。さらになんですが、検疫の強化という項目、外務省のページであるんですが、こちらでイギリスからの日本人帰国者について特別に新たな規則が設けられています。イギリスからの帰国者に関しては、イギリスを出国前72時間以内に実施した新型コロナウイルスに関する検査による陰性であることの検査証明書を求める。入国時に検査証明書を提出できない帰国者に関しては、検疫所長の指定する場所、そちらで14日間待機することを要請します。また、12月24日以降、当分の間、入国時に接触確認アプリのダウンロード、および位置情報の記録について制約を求めます。ということです。
イギリスから帰ってきた日本人は入国することはできるんですが、イギリスを出国する前に PCR 検査を受けなければならない。そしてそちらで陰性証明書を取得しなければならない。もしそれができない場合は、日本に入国した際に自宅に帰ることはできずに、定められた場所で14日間待機しなければならない。また、すべての人においてアプリによって接触確認や位置情報、そちらが管理されるということになります。現在日本はそのような対策をとっているようです。それではですね、気になるイギリスの新規感染者数の増加に関してなんですが、また世界各国の新規感染者数の増加、こちらを見ることによって変異種がどれぐらい拡大しているのか、そういったところを推測しやすくなると思いますので、そちらの数字をお伝えします。私は12月の5日から主要各国に関して新規感染者数の増減、そちらを調べているんですが、まずイギリス12月の5日の時点で新規感染者数が 16,298 人だったんですね。そして昨日の新規感染者数なんですが、39,237 人になっています。2倍以上に膨れ上がっている状態です。それでは別の国を見ていきましょう。ロシアなんですが、12月の5日の時点で 27,078 人。12月の24日には 26,814 人。ということで、ロシアはあまり変化はないようです。それではアメリカを見ていきます。アメリカ新規感染者数、こちら6日になるんですが、20万5,513 人。そして昨日の新規感染者数が22万7,750 人。こちらも少し増えているものの、一気に新規感染者数が増えているという状態ではないようです。それでは日本を見てみましょう。日本は6日2,483 人。そして昨日が 3,275 人。日本は5日から比べてある程度800人ぐらい増加しているので、結構世界の中でも増減パーセントとしては増えてきている方の国だと思います。それでは韓国を見てみましょう。6日の時点で631人。昨日が983人というような状況になっています。韓国は12月の12日に688人から950人へと一気に増えたんですが、そこから医療者を補助するために軍隊が出動したりして厳しい規制が引かれており、現在1000人前後のところを推移している状態です。それでは最後に台湾を見てみたいと思います。台湾は6日の新規感染者数が4人。そして昨日の新規感染者数が6人ということで、新規感染者数は一気に増えているということはないような状態でございます。この表の数値を見ていると、やはりイギリスが突出して一気に新規感染者数が増えている状況のようです。これらのことから見まして、この新型コロナ変異種なんですが、イギリスでは一気に増えているようですが、他の国ではまだ少数にとどまっている国が多いようです。そういったことでは日本を含め各国の水際対策、これがとても大切になってくると思います。また日本自身も、もしこの変異種が日本に広まると、日本から海外に行く道が閉ざされてしまい、日本から海外に行くということが難しくなってくるので、ぜひ政府にはこの水際対策の徹底、検査の徹底をしていってほしいなというところであります。この新型コロナウイルスの変異種に関しては、まだ分かっていないところがたくさんあるというような状態だと思います。実際、ウイルスというものは感染力が強いウイルスほど毒性が低いと言われることもあります。ただ、ニュースではこの変異種の毒性は従来のものより強いというような、そういった情報も出てきています。私が主に今年の3月か4月ぐらいにアメリカの研究チームが新型コロナウイルスは暑くなると活動ができなくなる。それぐらいの気温が上がるところでは新型コロナウイルスの脅威はなくなるというような研究結果を発表したことがあったと思うんですが、実際には夏には新型コロナウイルスは弱体化したもののなくなることはありませんでした。変異したウイルスは毒性が強いのか、それとも毒性が弱いのか、またワクチンは変異種にも効くとワクチン会社は言っていますが、本当にそれは効くのか、そういったところに関してもしっかりと情報を見極めて追いかけていく必要があると思いますので、こちらのチャンネルでも新しい情報が入ってきましたらまたお伝えさせていただきたいと思います。皆さんも日本でも新規感染者数が増えてきておりますので、くれぐれも気をつけてください。この状況も落ち着く日がきっと来ると思うので、それまでリスクを少なくして免疫を保って共に乗り越えていきましょう。いつもいいねとコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、もしよければぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。